こんにちは。今回は新しいグラニースクエアの編み方を紹介します。極太のコットンの糸を指に2回巻いて輪の作り目を作ります。この輪の中に1段目を編みます。針を入れて糸をかけて引き出し、糸をかけて引き抜いて、ここから1段目を編み始めます。長編みを編みますが、最初だけは細編みと鎖編み2目を編みます。輪の中に針を入れて糸をかけて引き出します。この2本の糸を引き抜きます。これが細編みとします。次に鎖編み2目を編んで、この鎖編み2目と細編み1目を長編み1目とします。次は輪の中に長編みです。針に糸をかけて輪の中に針を入れ、糸をかけて引き出し、2本の糸を引き抜き、また2本の糸を引き抜いて長編みを1目編みました。もう1回長編みです。針に糸をかけて輪の中に針を入れ、糸をかけて引き出して、糸をかけて2本の糸だけを引き抜き、また糸をかけて残りの2本を引き抜いて、長編み2目を編みました。次は鎖編み3目を編みます。鎖編み3目を編んだら、輪の中に今度は長編みを3目編みます。長編み1目、長編み2目、もう1回長編みです。長編み3目を編みました。次は鎖編み3目を編みます。鎖編み3目を編んだら、輪の中に長編み3目を編み入れます。長編み3目を編んで、次は鎖編み3目を編みます。鎖編み3目を編み、次は長編み3目を編みます。長編み3目を編んだところで輪を引き締めます。かぎ針を外して編み地を寄せて、糸端を少し引いて、動いた糸を動いた方向に引きます。ここはしっかり力を入れて糸を引いてください。次は糸端もしっかりと糸を引いて輪を小さくします。このようになります。次の角は鎖編み3目ではなくて、鎖編み1目と中長編みを編みます。鎖編み1目を編んでから、次は中長編みです。中長編みを編むのは、1段目の最初に細編み、鎖編み2目を編んだ。この鎖編みのところに中長編みを編みます。
長編み2目と最初に編んだ細編み、鎖編み2目のこの鎖編みのところに中長編みを編みます。中長編みは針に糸をかけて細編み、鎖編み2目の2目目に針を入れ、糸をかけて引き出し、糸をかけてすべての糸を一度に引き抜いて中長編みを編みました。これで1段目ができました。この最後の角のところが新しい編み方です。この編み方を続けて編んでいきます。中長編みを編んだところに細編みを編みます。間に針を入れて糸をかけて引き出し、糸をかけて針にかかっている2本の糸を引き抜いて細編み1目を編みました。次は鎖編み2目を編んで、これで長編み1目とします。次は長編みを2回編みます。長編み2目を編んで、このような形で2段目を編みます。鎖編み1目を編んでから、次は鎖編み3目のところに長編み3目を編み始めます。鎖編み3目のところに長編み3目を編み、この角は鎖編み3目を編みます。鎖編み3目を編んでから同じところに長編み3目を編みます。もう一回長編みを編みます。この角の編み方は3回編みます。鎖編み1目を編んでから次の鎖編み3目のところも同じように長編み3目を編んで、鎖編み3目のところに長編み3目を編み、角は鎖編み3目を編んで、同じ鎖編み3目のところに長編み3目を編みます。角が編めました。次は鎖編み1目を編んでから次の鎖編み3目のところにもここと同じように角の編み方をします。長編み3目を編み、角の鎖編み3目を編んで、同じところに長編み3目を編みます。このような2段目の形です。
鎖編み1目を編んでから、次は最初に編んだ部分です。この部分は同じように長編み3目を編み入れます。長編み3目を編んで、次は角の鎖編み3目ではなく、1段目の最後のように鎖編み1目を編んでから中長編みを編みます。細編みと鎖編み2目を編んだ2個目の鎖編みに、ここです。ここに中長編みを編みます。針に糸をかけて、細編み鎖編み2目のところに糸をかけて引き出して、すべての糸を引き抜いて中長編みを編みました。これで2段目が完成です。次の3段目も2段目と同じように編んできます。この角のところに最初に細編みを1目編みます。糸をかけて引き出して、糸をかけて引き抜きます。これが細編み1目です。鎖編み2目を編んで長編み1目とします。次は同じところに長編みを2回編みます。もう1回長編みを編んで、この編み方は毎段同じように編んでいきます。鎖編み1目を入れてから3段目は2段目の鎖編み1目のスペースに長編み3目を編みます。2段目の鎖編み1目のところに長編み3目を編みます。そして次は鎖編み3目のところです。鎖編み1目を間に入れてから2段目と同じように鎖編み3目のところに長編み3目、鎖編み3目を編み、同じところに長編み3目を編みます。この角の編み方はずっと同じ編み方です。角はこのように同じ編み方をします。鎖編み1目を編んでから2段目の鎖編み1目のところに長編み3目を編みます。次は鎖編み1目を間に入れてから次の角です。角は鎖編み3目のところに同じように長編み3目、鎖編み3目、長編み3目を編んでいきます。この角は毎段同じように編んでいきます。長編み3目を編んだら、間に鎖編み1目を入れてから2段目の鎖編み1目のところに長編み3目を編みます。3段目はこのように編んでいきます。角は同じ編み方で間に鎖編み1目を入れてから次の鎖編み3目のところに長編み3目、
鎖編み3目を編んで、同じところに長編み3目です。角ができました。鎖編み1目を間に入れて、前段の鎖編み1目のところに長編み3目を編みます。長編み3目を編んで、鎖編み1目を間に入れて、ここが3段目の最初のところです。細編み、鎖編み2目を編んだところです。ここに、この空いてるスペースに長編み3目を編みます。長編み3目を編んで、次はこの最後のところは鎖編み3目ではなくて、鎖編み1目と中長編みを編みます。細編み、鎖編み2目を編んだ鎖編みのところに中長編みを1目編みます。この鎖編みのところに中長編みです。糸をかけて引き出して、すべての糸を一度に引き抜いて、中長編みを編んで角がすべて完成しました。このような編み方をして、角の部分に中長編みを編むのが今回の新しいグラニースクエアの特徴です。次もこの角から細編みを1目編み、鎖編み2目を編んで、これを長編み1目とします。同じところに長編み2目を編んで、これでこの部分の編み方が終わります。鎖編み1目を編んだら、次も前段の鎖編み1目のところに長編み3目を編みます。この編み方で何段も大きくすることができますので、最初の細編みと鎖編み2目で長編み1目とする編み方をして、角からグラニースクエアを編んでいきます。動画をご覧いただきましてありがとうございます。